よいしょ。おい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 。ほい。よし。誰が仕留めるかは関係ない。死を観察できればそれでいい。正しい選択。バカを倒して時間通りに晩飯を食えば今日は上々。メニューはポークチョップだ。今回のチャンピオンです。私は今絶好調なんてね。こっちはジャンプマスター。俺らは高所恐怖症じゃないからな。助かるぜ。リーダーに続け、この俺にな。勝てればどっちでもいいんだが、向こうはどうなってるかな。敵おる。敵がおる。敵がおる。ガストラップを設置する。攻撃。ガストラップ設置完了。リロード。私の視界は良好だ。独立変数を加えファーストキル発生。いいだなか。た。まだ全てが見えるぞ。じゃないよな。大丈夫やんな。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。独立変数を設置する。かかっ被験者を発見。チャンピオンは大して怖くなかったな。撃たれてる。テルミットグレネード。テルミットグレネードを投げた。ダウンしてしまった。あーかんか。悪い知らせだ。ダウンした。激しいな。攻撃中。見つかった。攻撃を受けて。航空を行きましょう。どうしようかな。ここにおるかな。リロード中よ。シールドをリチャージしないと。撃たれてる。敵をダウンさせたわ。被験者を死認した。リロード中よ。わ標的を発見。見つかった。攻撃を受けてる。あー残念。早速死んだ。シャブだわシャブだわ。
ゆめさんもいらっしゃい。ゆっくりしてってね。であの笑顔のロボットと戦わずに済めばいいんだがな。冗談さ。あいつは大丈夫。みんなと一緒でな。私には分かる。全ての道が一点に繋がってるわ。よいしょー。おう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 。いい戦いになりそうね。今回のチャンピオンです。私は何も怖くない。あなたも同じことが言える。ここに着地しましょう。行くわよ。準備して。分かった。了解。テルミットグレネードを投げる。なんでこんな高くん騙されろ。悪党がいたぜ。移動中よ。リロード中よ。ドンパチはいきなり敵発見。敵を仕留めた。ラウンド1。なんでカクカクや。なんでや。おっと。おぎゃーびっくりした敵を倒した。ああ、あんたは最高だ。テルミットグレネードを投げる。あー、当たった。カクカクや。リロード中よ。ちょっと待って。ダウンしたわ。ち消さ敵の姿を確認。せて。あかん。あっちつけたら。敵がいたぞ、すぐそこだ。フラグを投げた。ここに敵だ。ショットガンアモがいる。ここに敵がいる。敵が間近だ。目の前にいる。敵を発見。うへあっちつけてたらあかんかった。標的が目の前にいる。ショットガンアモがいる。どうした一体発見。さあ、挨拶してきな。ダウンしてしまった。一体発見。敵兵を捕らえた。わあ、死にそう。イエーイ。なんですぐ終わっちゃうんだ。あれなんかちょっと変わってきたぞ。前は当たらんかったのに当たるようになってきたぞ。なんなんだこれは。私の中の何かが変わった。レースでヘッドショット。パスファインダーでワンマッチ。パスファインダー。耳かゆ。よいしょー。で、こうしてこうお
これは必死のじゃなくて必勝。準備 OK。とにかく勝つぜ。大丈夫？レディーステディーゴー。今回のチャンピオンを紹介します。これは増えるぜ。僕がジャンプマスターか。じゃあまあ飛びマスター。さあ行こう。こっちを探索しよう。わ報告。ファーストキル発生。最初の脱落者の誕生だ。レース開始。ラウンド1。あリングのカウントダウンが始動。もう次のリングにいるのか。勝利の香りだな。まるでいい例えはなんだ。まあいいか。でドアに挟まる。なくない？ポップアップを発見。パームチャージャーだ。エネルギーアモを発スコープを発見。スナイパー用だ。デコイを行かせ。俺のだ。みんな拡張エネルギーマガジンがあったよ。レベル2だ。いいやん。青やっちゃった。アホ。わしのアホ。いいんじゃない？目立ち慎重じゃない？こっちにいいものがあるのかも。おい、忘れてくれ。敵が近い。ようやくやり合えるわけだ。デコイで騙してやる。いたぞ、すぐそこだ。敵への攻撃を開始。攻撃が来た。何発か食らっちまった。移動中だ。ダウンし。中か。気をつけろ、敵がいる。さあ、こっちへ行こう。シールドリチャージ進行中。ダウンした。すでにリングの中だ。気晴らしに走り回るかね。どこ？シールドリチャージ中。
練習してあげたい。新しいキルリーダーが確定しました。シールドリチャージ中。修理中。新しいキルリーダーが確定しました。やった。ほんとコール意味ない。抜けちゃった。あかん。持ってる鉄砲が悪い。ってことにする。よし、キャラ変える。どれにしようかな。パンパカパンパンパカパンパンパカパンパカパンパカパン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 。論文のテーマはどっちかな。俺は味方か敵か、それとも俺は味方で敵か、そういうことだってたまにはあるんだぜ。主審の恩恵が届くであろう。だろう。だったらいいな。今回のチャンピ喉がオンです。渇く。打つときにいつも緊張するんやけど。打とうとしたら緊張するんだよね。わしが。ゴー。じゃん。じゃん。ねえ。戦場はこの下だ。当たりそう。おいしょ。いいものがあるかもな。了解。一つ見つけた。悪党がいたぜ。独立変数を加えた。ファーストキル発生。いいね、こうでなくちゃ。さあやろうか。ラウンド1。リングのカウントダウンが始動。スナイパー用だ。もうないか。あったあった。十分。独立変数を設置する。R99を発見。よし、これは使えるな。チャンピオンがキルリーダーで生まれました。チャンピオンの耐久性は十分ではなかったようだ。さっきのは取り消す。
エネルギーアモを発見。拡張エネルギーマガジンがある。元気なお前らにぴったりだな。レベル2だ。俺のだ。さっきのは取り消す。バレルスタビライザーを発見。レベル1だ。リングは近い。時にも恵まれている。リングは近い。残り45秒。ポップアップがいる。残り30秒。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーに気をつけろ。周囲環境をマーク中。もうすぐだ。リングに近い。投資からフライヤーを削除した。どうしよう。リングが動いてる。中には誰もいない。ボディシールドを発見。レベル3だ。いただこう。悪い、忘れてくれ。報告。ケアパッケージを輸送中です。ガストラップを設置する。あのケアパッケージの内容物は決定因子あ、となり腰だ得るぞ。腰が痛い腰が痛い腰が痛い昨日から腰が痛い昨日から腰が痛くて死にそうだこの年で腰痛いの嫌だよいしょよいしょ欲しいなシールドバッテリーを持発見。てない持てないんだ3名様いらっしゃいゆっくりしてってねあんま長いことせえへんと思うスピットファイアを発見。今日はねお祝いがあるからね夜にゲームできないんだわ多分やけど武器変えたいな武器変えたいな武器ヘルメットを発見変えたいけどレベル2だ何もないバレルスタビライザーを発見。レベル2だ。私がもらおう。残り部隊は半分。武器変えたいけどないなポップアマシップがいるン。ガンが欲しい標準ストックがいる。ぽよーんとね腰が痛いなそして何か提供できる話題も特にないっていう、バックパックが欲しいななななポップアップを発見。セレクトファイヤーだ。ショットガンピストルなんかポップアップがいる。チョークだ。うわーうわラウンド2。リングのカウントダウンが始動。う
ってんの？にゃあ。そうな。ちょ塗らんとってよ。やめてよ。やめてよ。被験者を発見。おる。あそこだ。気早ない。標的を発見。あそこだ。射撃開始。アームスターを投げた。手当てしている。おっとバキンってきたで。攻撃されている。気をつけろ。いやー惜しいプラググレネードを投げた。入らせて。いややわ。使えた。おるなぁ。あ、後ろ。オッケー。えい。デスティアニーユ。オッケー。うせた。え？はい。むせた。びっこファーってなった。PS4 の方が多いんやでな、人口的に。いやー、どうなんかな。全然興味ない広告ばっか出してくんな。よいしょ。いつでも行ける。バー。暑い日には鋼鉄の冷たさがたまらない。戦う準備はできている。次ポイント貯まったらキャラクターどれにしようかな。今回のチャンピオンを紹介します。私は何も怖くない。あなたも同じことが言える。なんか私がジャンプ。戦闘準備を。こっちを探索しよう。オーケー。了解。死にに行く。あっちに敵だ。敵を確認。近くにいる。取れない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 。報告。ファーストキル発生。おし、やってやろうぜ。スモーク放出。
最近誰かがここを通ったようだ。テルミットグレネードを投げる。あっちに敵だ。了解。見つかった。脱出する。撃たれてる。移動する。見つかった。こっちは撃たれてる。敵を確認。リロード中だ。あ、音。くそー。こっちは撃たれてる。リロード中だ。ダウンした。救援を。敵を確認した。諦める。そうすれば勝てる。悔しい。はあ。三角ちゃんがおる。三角ちゃんがいるわ。おお。めっちゃ下まで降りてきてしまうんだけどな、これ。来てる。ああ。お。いけてしまう。これいけた。ああ。これいけてたら超かっこよかったねな。いけてたら超かっこよかったでな。足しびれてきた。椅子の上で正座するやつやで。高さがいい。いてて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 。よいしょ。よいしょ。腰が痛い。腰が痛いんや。うわ。パンパンパン。月曜日は。火曜日は水曜日はどうしよう。結末は定められた。運命に身を委ねよ。木曜日はもうこれは必死のじゃなくて頑張って必勝。楽しんで死なないで。まあいい、とにかく勝つぜ。今回のなんチャンピかめっちゃうオンです。まそうな人がおるシーぞ。ズン開始。新兵の出る幕はない。ここに着地するのがいいと思う。呼吸器系があるなら息を止めた方がいい。死んじゃうよすぐに。敵が間近だ。目の前にいる。
ピースキーパーかよ。騙されろ。リングのカウン敵への攻撃を開始する。次のリングまで距離がある。リロード中だ。ファーストキル。攻撃を食らってる。リロード中だ。リロード中だ。ホップアップを発見。ターボチャージャーだ。これは使える。リロード中だ。グラップルを使うよ。別の敵をダウンさせたよ。主神が眼力を与えたもう。敵に撃たれてる。みんなよくやった。部隊を全滅させたぞ。あれ、で、最後の一人だったんだい。進行中。シールドリチャージ進行中。自己修復中。標準ストックを発見。レベル2だ。自己修復中。わし戦いたくないんだ。助かる。注射器を発見。ボディシールドを発見。スナイパーストックを発見。レベル1だ。リングまで遠い。残り1分だ。ボディシールドを発見。レベル2だ。リングは遠く。残り45秒。これは走るしかないか。ジップラインで飛ぶ準備はいい？僕は OK だ。この一帯敵がいたら消耗そうだ。警告。リング閉鎖中。マップを見て。リングが縮んでる。敵が間近だ。目の前にいる。撃ってるぜ。リロード中だ。グラップルを使うよ。周囲環境をマーク中。私は自由にするもの。デコイで騙してやる。ケアパッケージグラップルを使用。標的を発見。エアパッケージ交換。お待ちかね。ジップラインの時間だよ。最近誰かがここを通ったようだ。フェニックスキットをポッ発見プアップを発見。ターボチャージャーだ。バックパックを発見。レベル2だ。これは使える。
かも。あ、真剣にすると黙っちゃう病が出てくる。なんであの人止まってんやろ。わしも飛ばしてくれー。ラウンド2、リングのカウントダウンが始動。リングに入って誰かがここでアイテムを集めていたようだ。敵確認。敵発見。3回しすぎている。ダウンしちまった。アークスターを投げる。リロード中だ。エリアをスキャン中。ぐちぐち。そうと気づく前にあの世へ送ってやるよ。これだけは言える。誰かが死ぬ。私はブロスフーンダル、ブラッドハウンドと呼べ。今回のチャンピオンを紹介します。私の姿はわかるでしょ。見つけてみなさい。戦いの場は私が決める。ジャンプマスターとして私が行動方針を決める。このエリアに着地すれば成功の確率が高くなる。 OK。確かなる死に備えろ。あそこで被験者を発見した。ガストラップ設置完
敵を発見。撃ってるぜ。おいみんな、新しいキロリーダー。リロード中だ。リロード中だ。撃たれている。一人見つけた。俺たちだけだぜブラザー。新しいキルリーダーの誕生だ。攻撃されている。気をつけろ。うわもう無理。僕の勝ちだ。難しい。うちらはチームよ、忘れないで。嘘はつかねえ。俺はこいつが得意なんだ。頑張って楽しんで。今度は勝つさ。難しいよ。今回のチャンピオンです。パパーンドボーンわーどこ飛ぶんかな。こっちを探索しよう。バッチリだ。報告、ファーストキル発生。ファーストキルうちらじゃなくてよかった。ラウンド1、リングのカウントダウンがもうリングのスナイパーストックを発見。レベル2だ。これは使える。やれチャンピオン脱落。スナイパーのスコープはない。拡張ライトマガジンがいる。スコープを発見。スナイパー用だ。僕のだ。注射器を発見。
ありがとう。騙されたな。悪党がいたぜ。撃たれてるわ。ダウンさせられたわ。シールドをリチャージしてる。騙されたな。リロード中だ。アスターを投げる。あー、まあ、こっちに持った。敵が目の前にいる。フラグを投げる。リロード中。敵が目の前にいる。攻撃を繰り返す。いいか、白旗は敗者のためにある。さあナイス新しいキルリーダーには気をつけて。死んだけど死んじゃったけど俺もう死んだけどな。ありがとう。ボディシールドを発見。レベル3だ。黄色やんうまいわR99 を発見。ボディシールドを発見。レベル3だ。R301 を発見。全員リングの中だ。ナイス。レベル3取らへんのかな。ケアパッケージ交換。僕の大好物だ。助かる。自分のデスボックス漁る方が俺が戻ったぞ。寂しかったか。そうだろうな。ヘルメットを発見。レベル2だ。ポップアップを発見。セレクトファイヤーだ。ボディシールドを発見。レベル3だ。手払いなんでや。ボディシールドを発見。レベル3だ。ポップアップを発見。どうしよう。こっちやわな絶対。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2だ。R99 を発見。ちょっと待て、回復中だ。ああもう焦ったしょーまだ死んだ
まだ死んださラウンド2、リングのカウントダウンが始動。出るか。はあ、5時半になったらやめよう。下手くそ下手くそ下手くそ。はあ、ドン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 。チラドン。ドア閉めてや。覚えてるよ。てかおもちゃちゃんと直しとってな。あげる。父ちゃんのクッションあげる。なんか出てきた。漢字や。漢字で書いたん、すごいやん。漢字なんかもっとくる。ことみはまだやる。うん、すごいすごい。こと今日書けるやん、もうこれ。じいちゃんのお誕生日でしたって書けるよ。今日は G の誕生日でした。G 何歳になったでしょう。うちの G は77やったかな。77歳。いいね。喜寿。敵をもっと倒しに行こう。この日のために髪をカットした。リングで決めて悪いはずがない。来年は78。最後まで生き残るか。今日下でお寿司やねんて。聞いたよそれ。ダーン。誰やろわからん。今回のチャンピオンを紹介します。みんなおるから面白いんじゃないあれは。あれことん宿題どこいたっけ。あっちか。じゃあ行こうよ。こっちを探索しましょう。いやいいけどさ、ちょっと待って。わあ、やめて。行くぞ。行くぞ。報告。ファーストキル発生。追っ始めてくれたようだな。ポップアップを発見。チョークだ。リングのカウントダウンが始動。うわあ、また最悪な組み合わせになってる気がする。まあいっか。報告。やめてやめてやめて新しいキルリーダーが生まれました。やめて。新しいキルリーダーだ。気をつけて。ありがとう。おる迷子。誰かに狙われてる。間違いないわ。標的を発見。弾がないからさ。こっちを探索しよう。あっちに敵がいる。デコイを行かせる。このボディシールドを発見。レベル2だ。グラップルを使用。
気になったら黙るよ。真剣すぎて黙る病や。あっちへ移動する。見つかった。攻撃を受けてる。射撃開始。リング閉鎖中。リロード中よ。ラッキーだな。もう次のリングの中だ。あそこに敵がいる。攻撃できた。ナンバー2しまった。お待ちかね。ジップラインの時間だよ。シールドリチャージ中。シールドリチャージ中。報告。ケアパッケージを輸送中です。あのケアパッケージにはいい装備が詰まってるんだ。攻撃が来た。何発になっちまった。報告。キルリーダーが撃破されました。シールドをリチャージしてるところだ。新しいキルリーダーが撃たれてる。新しいキルリーダーには気をつけて。オッケー。シールドをリチャージしないと。ポップアップを発見。セレクトファイアだ。あそこでアイテムを探してみる。半分が消えた。残りは半分。標的を発見。デコイを行かせる。ここに敵がいる。敵への攻撃を開始する。エスケープを使う。リロード中だ。デコイで騙してやる。敵への攻撃を開始する。ラッキー。もう敵を確認。フラグを投げた。アークスターを投げる。テルミットグレネードを投げた。リロード中よ。リロード中よ。敵をもう一人ダウンさせろ。標的を確認。何発か食らっちまった。敵を確認。ちょっと待て、回復中だ。攻撃中。ちょっと待ってな。リロード中だ。リロード中よ。パッと手当てしよう。シールドがいる。新
しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーには気をつけて。グラップルを使うよ。標準ストックがいい。シールドリチャージ中。シールドをリチャージしてるところだ。ありがとう。シールドリチャージ中。登られへん。よいしょ。ひでえ。ラッキーだな。もう次のリングの中だ。了解よ。ケアパッケージ交換。僕の大好物だ。ジップライン射出完了。敵に撃たれてる。攻撃中。敵の姿を確認。シールド、こっちにいいものがあるのかも。さあデコイの出番だ。アクスター行くよ。射撃開始。ラウンド3。味方攻撃を受けてる。フラグを投げた。シールドをリチャージ中。リロード中よ。シールドリチャージ進行中。じゃない。この辺り誰か敵がいるかも。無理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 。こんな戦闘をしてるとこに麦原さんとって無理やって。死に、私に死ねって言ってんのか。寂しかったが、そうなのか。リングまであと少し。何発か食らっちまった。さあまあダウンしちまった。リングは近い。撃たれてる。助けてもらえるか。虚空は警告、リングの閉鎖が始まっています。ケアパッケージ輸送中。聞いて。ケアパス。
の前に立ったそっちが悪いの。うわーって。ああ、わしもいかん。リングのカウントダウンが始動。死んじゃった。あと3、あと4部隊で。はあ、役立たず。これを見届けて。見届けて1位になったな。嬉しいけどさ。あら。ほら。警告、リングの閉鎖が始まっています。こっついの持って次のリングるな。に入った。こっついの持っとんな。パン。落としてるけど、どこかな。右じゃん。お、上からラウンド5、リングのカウントダウンが始めっちゃ動。魚振ってはるやん。ちょうどでかい。リーダーが確定しました。報告、キルリーダー新規リリースされました。どうなんやろ。ドキドキするな。見てるこっちもドキドキするな。当たらへんねやな。味方おお、バレる。おっと。あれ死なへんねんもんな、あれね。あー両方から。勝者が決まりました。エイペックスのチャンピオンが誕生しました。難しいなぁ。2位やもんな。何もしてないのに2位やもんな。アホちゃん。ということで今日はおしまいと。お疲れ様でした。
なんか集中力切れてどんどん当たらへんくなっていくっていうな。じゃあね、バイバイ。